私は現在、心理学を学んでいるのですが、今回もその学びの一部を皆様と共有したいと思います。他人を喜ばせるために、無理をして相手に合わせたり、過剰に相手に気遣いする自分に気づいたとき、ちょっと立ち止まり、自分は本当に相手を喜ばせるために無理をしたいのかを自分自身に問い直してみると良いでしょう。もし嫌だなと感じる気持ちが少しでもあれば、無理して他人を喜ばせることはやめるべきだというのが今回の話の内容です。普段の生活の中で自分と他人の利害が対立することは珍しくありません。相手は自分にこうしてほしいと願っていても、自分としてはそうしたくないと感じる時もあるでしょう。人には様々な事情があり、時には自己犠牲を払ってまで他人に尽くしたいと思うこともあります。そのような時は、それも一つの選択です。しかし、そうしたくないという気持ちが少しでもあるのなら、無理をして相手に合わせるよりも、自分の正直な気持ちを率直かつ誠実に伝えると良いでしょう。例えば、友人から温泉旅行に一緒に行こうと誘われました。相手はどうしてもあなたと二人で旅行をしたいと言ってきます。もしあなたも気乗りするなら、一緒に旅行を楽しむと良いでしょう。でも、どうしても行きたくないと思うこともあるかもしれません。本心では断りたいけれど、断ることで相手を失望させ、不機嫌にさせるのではないか。または嫌われてしまい、相手が自分から離れていくのではないか、と心配することもあるでしょう。そんな時、自分の気持ちを抑えて相手の希望に沿って、気乗りしない旅行に行くことを考えるかもしれません。このような状況で、相手の欲求に応えれば、自分の欲求は犠牲になります。逆に、自分の欲求を優先すれば、相手は満足しないでしょう。このことに限らず、どちらかが我慢する状況は、日々の生活でよくあることです。このような場合、できれば自分の正直な気持ちを率直に伝えて、自分の気持ちや状況を相手に理解してもらえることがベストです。しかし、それができず、無理をして、相手に合わせてしまう人も少なくないでしょう。なぜなら、断ったら相手はがっかりして不機嫌になるかもしれないと心配したり、嫌われてしまい、相手が自分から離れていくことを不安に思うからです。気持ち的にはよくわかるのですが、相手から嫌われたり、離れられたりする事態は、あなたが思うほど悪いことではないかもしれません。無理をしてでも他人を喜ばせるために自己犠牲を払う人は、一つの大きな誤解をしています。それは、自分の行動により他人の気分を良くしたり、感情をコントロールできるという考えです。残念ながら、これは正しいことではありません。他人の気分や感情はその人自身のものであり、外部の誰かがコントロールできるものではないからです。自分の気分や感情は自分自身がコントロールし、それに対して責任を持つべきですが、他人の気分や感情はその人自身の管理下にあるものです。自分の行動により相手の気分をコントロールできると信じ、自分が我慢すれば相手を喜ばせられると考えるのは、自分が相手の感情の責任を負うことを意味します。これはある意味、傲慢な考えかもしれません。相手が自分の感情をコントロールする能力がないとみなすことになるからです。自分が相手の意向に沿うことで、一時的に相手を喜ばせることができるかもしれませんが、常に自分が努力するだけで、相手の気分をよく保つことは不可能です。相手の気分の良し悪しはその本人の問題であり、外部の人間のコントロール外にあることだからです。理想は、他人のことはさておき、自分自身の気分を良くし、自分が心地よいと感じるために、自分の欲求や願望を満たすことです。つまり、私たちは自分のコントロールできることに集中し、コントロールできないものには関与しない方が良いのです。自分以外の人の感情や気分をコントロールしようとすることは、自分の管理できないことの一つです。ではなぜ、
コントロールできないものには関与しない方が良いのでしょうか。その理由は、コントロールできないことを無理にコントロールしようとすると、どのような弊害が生じるかを考えれば明らかです。自分のコントロール下にないことに一生懸命になっても、思い通りに物事が進まないことが多いです。自分の期待と現実のギャップにより、フラストレーションがたまります。すると、ストレスが増してきて、心身の健康にも悪影響を及ぼすでしょう。この状態では充実感や満足感を得ることが難しく、幸福感も低下するでしょう。自分のコントロール下にない他人の状態をコントロールしようとすると、精神エネルギーの消耗が激しく、自分自身を疲弊させてしまいます。そうなれば、自分の生産性や創造性も低下するでしょう。本来自分自身に向けるべきエネルギーや時間を、自分のコントロール下にないことに費やすことは、自己実現や目標達成の妨げになるのです。自分の管理下にないことに時間とエネルギーを割く行為は、長期的に見て自己効力感の低下や失望感を招き、人生の質を下げてしまうことになるでしょう。したがって、自分のコントロールが効く自分自身のエリアに専念し、相手の領域には立ち入らない方が望ましいのです。人間は承認欲求があるので、できれば相手から好かれたいと願うのは自然のことです。しかし、無理をしてまで相手を喜ばせて、自分を受け入れてもらおうとする努力を常にやらねばならない状況は、自分自身を望ましくない方向へ導く可能性が高いです。なぜなら、自分の機嫌や感情を他人に依存する人との関係は、不健全であり、相手に尽くすことにより、貴重な時間やエネルギーが奪われてしまうからです。それよりも、自分自身の感情を大切にし、自分のコントロール下にある自分の気分を良くすることに力を注ぐ方が、より建設的です。たとえ相手があなたに何かを強く望んでいたとしても、それがあなたにとって不都合なのであれば、正直に感じていることを相手に伝え、理解を求めるのが望ましいです。その場合、相手があなたの気持ちを理解し、尊重してくれることもあれば、残念ながら、そうではない時もあるでしょう。相手が失望し、相手はあなたから離れていくかもしれませんが、それを受け入れることは必ずしも悪いことではありません。自分の感情を尊重することで、自分を嫌う人がいれば、その人は自分から離れた方が良いと考えられます。そうすることで、あなたは自分自身をさらに尊重し、大切にすることが可能になるからです。無理をして関係を続けることは、自分の感情や欲求を抑圧することにつながり、自己犠牲を伴う非対等な関係に陥ります。このような関係は避けた方が良いでしょう。自己犠牲を伴う不健全な関係に、あなたは苦しむ必要がないのです。自分の正直な気持ちを伝え、嫌われてしまったり、相手から離れられてしまっても、仕方がないと受け入れる方が、最終的には自分のプラスになるでしょう。相手に嫌われたり、今まで一緒にいた人が自分から離れていくと、悲しみや寂しさ、孤独を感じるのは当然のことです。こうしたネガティブな感情は不快なものなので、多くの人はできることなら、感じたくないと思うでしょう。確かに、体が体ほどの辛い感情には、自己防衛のためにシャットアウトすることも必要です。ただ、その負けの感情に耐えられそうなら、それを受け入れて感じることも決して悪いことではありません。感情は、じっくりと感じて向き合うことで、次第に和らいでいくものです。さらに、ネガティブな感情を深く受け止めることで、自分の心の器を広げることが可能になります。これらの感情を通じて、自分自身としっかりつながり、自己確立への力となるのです。したがって、自分の心を壊すことなくその感情を受け止められるなら、ネガティブな感情であっても、それをじっくりと味わうことは有意義なことなのです。自分と相手の利害が対立することは珍しくありません。時には相手を喜ばせるために自己犠牲を払い、
無理に尽くしたいと強く思うこともあるでしょう。しかし、そうではないときには勇気を持って、相手を喜ばせることをやめましょう。もし相手からの依頼や誘いがあっても、それが自分の意に沿わなければ、自分の気持ちを率直かつ誠実に伝えることが、結局は自分のためになります。それにより自分自身を尊重して、自分の気分や感情を良い状態に保ちやすくなるからです。どれだけ努力しても、相手の気分や感情は、あなたのコントロール下にはありません。相手に合わせれば、一時的に相手は満足するかもしれませんが、これは短期的なものです。長期的には、常に相手をコントロールすることは不可能だと言えるでしょう。自分のコントロールできないことに時間やエネルギーを使っても、望む結果が得られないことも多く、フラストレーションが増し、自分自身を疲弊させるだけです。相手の気分や感情はその本人に任せ、自分は関わらない方が無難です。自分は自分の管轄下にある自分自身の気分や感情に集中した方が賢明です。そうした場合、相手が不機嫌になったり、あなたから離れていく可能性はありますが、それも一つの自然な結果かもしれません。私たちは他人の期待に応えるために生きているわけではありません。お互いの心が触れ合えるときは共に楽しみ、そうでないときは仕方ないと受け入れる柔軟性が大切です。相手から嫌われたり離れられたりするのは心よい経験ではありませんが、可能であれば、悲しみや寂しさ、孤独の感情を深く感じてみることは、価値のあることです。感情を深く感じることで、やがてはその感情は落ち着き、そのプロセスを通じて、自分の内面も成熟してゆけるからです。もし自分が無理に自己犠牲を払って相手を喜ばせていると気づいたら、一度立ち止まり、本当にそうする必要があるのかどうか、考えてみることをお勧めします。それが、幸せに生きるための一歩になるでしょう。ご視聴いただき、ありがとうございました。これからも時々、心理学の学びをシェアします。応援していただけたら嬉しいです。もしこの動画が少しでもお役に立てたなら、高評価とチャンネル登録もしていただけると励みになります。それでは、どうぞ良い一日をお過ごしください。